目の前の現象に不思議と感じる好奇心や課題を解決しようとする情熱を起点にして仮説検証を繰り返す。それを諦めず一歩ずつ歩む人こそが研究者だ。サイエンスキャッスルは未来の研究者の登竜門です。2021年、多くの申請の中から関西大会の口頭発表に選ばれた12名の中高生研究者を紹介します。プラナリアとはどのような生き物かについてお話ししたいと思います。プラナリアっていうものは切っても切っても再生するということで有名だと思うんですけど、ブラックライトではどのような反応をするのか、目で本当にブラックライトを感じているのかということについて調べました。石巻貝は遡上の速さと時期は関係があるっていうことが分かりました。グラフは各観測日における計測北限を表したものです。石巻貝が遡上を開始して時速 2.15 メートルで移動しているということが分かりました。私たちは大陸バラタナゴの赤色に対する得意な行動というテーマで研究を行いました。周りの背景の色が変わるとその魚の体色も変わるという研究を行っていて、赤色を使った時にだけこの倒れるという行動を取ったので、これは何なんだということでそれを明らかにしようという。現在自然が破壊され様々な生物の個体数が減少しています。メダカもその例外ではありません。メダカは、婚姻色が赤色なんですよ。赤い光を応用することによってメダカの個体数を増やせると考え、この研究をしています。須内海に面する西巻海岸といつもその調査をしている海岸に大量のゴミが流れ着いたことがあったんですね。でこのゴミっていうのは、どういう原因でたどり着いたのか、その原因というのを今回は調査させてもらいました。重油が海に燃える時にどういうふうに早く浄化をして被害を与えないようにするのかっていうための実験と、重油を回収浄化するためのロボットを作っています。ポリグルタミン酸を用いた水質浄化剤は皮下油の回収に有効だということが考えられます。最も多くの水中の浮遊物質の除去をする方法を調べたいと思ったからです。ヒメタニシは夜行性っていうので暗い方の方が浄化能力があると思ったんですけど、実験してみると明るい方の方が浄化能力が高くて、今後探検していこうと考えてます。本研究の目的は人間が河川環境と魚類の多様性に与えた影響を明らかにすることです。最終的にはその富田林市とか、その大阪府とか行政と地域と私たちがつながって保全の活動イベントとかを行って、もっといい石川にしていこうっていう活動につなげたいなと思ってます。食料廃棄を昆虫や微生物を用いて処理する試みがありますが、ミルワームを用いて処理できないかと考えました。実際に本校の食堂から食料廃棄が多く発生していて、この量ならば日本ではどれくらいの食料廃棄が発生しているのかということに疑問を持って調べるきっかけとなりました。僕たちはアリの共同認識というものを研究したんですが、アリは認知機能が高いと考えられてきて、自己認識というのも可能ではないかと思い、アリの知能に対する研究を今回しました。周りの風景を認識可能、また自分の体を掃除するような素振りを実験の上に見て眺め、マーカーという汚れをやがり消すのではないかと考えました。私たちは滋賀県の琵琶湖上空に、冬の朝特定の条件下で出現するローター音について研究しました。ローター音を生み出しているのは琵琶湖からもたらされる水蒸気の影響が大きいと考えてよさそうです。身近なところで粉塵爆発が起こりうるという危険性を多くの人に知ってもらい、全国の消防署で私たちが作った装置が設置されればと思います。容器の底を UV レジンで改良して屋内でも屋外でも両方とも完璧に実験することができるようになりました。皆さんとは近い将来、もしかしたら明日かもしれないけど、一緒に研究する日が来ると思ってます。そして日本の研究、そして世界の研究、科学技術の発展、ここに向けて皆さんと一緒にできることたくさんあるなと思ってます。興味を持って突っ込める何か面白い現象やテーマや興味関心課題、そういうものがあるんだったら、もう好奇心ぶっちぎりでぶっちぎっていいよ。今後もサイエンスキャッスルは企業や大学とともに未来の研究者が育つ場を作り続けます。